護衛艦加賀の第一段階改修工事が終了し、すぐさま任務で派遣開始されています。護衛艦伊豆、もも、南シナ海へすでに派遣され、2024年度の護衛艦の動きが、異変との情報をキャッチしました。今回は、護衛艦伊豆、元加賀両艦揃って、派遣を詳しく見ていきます。伊豆、モノドローンでの空撮は本物だと断定され、これから対応が急がれますし、ロナルド・レーガン空母も撮影されていました。現在の艦番号は消されていて、あの数字の状態が、その当時のもの、よく考えたら綺麗だったよね。最後まで見てくださいね。現在の海上自衛隊の艦艇の中で、全長、排水量、ともに最大規模を誇るのが、出雲型ヘリコプター搭載護衛艦、艦式号、DDH の2隻であり、1番艦である出雲と2番艦である加賀とも航空母艦化改修の渦中にある。出雲型ヘリコプター搭載護衛艦、艦式号、DDH の1番艦、出雲は、2020年度から2021年度にかけて、2番艦、加賀は、2021年度末から2023年度末にかけて、第1回目の航空母艦化改修が完了した状態である。これらの1番艦、出雲、2番艦、加賀は、いずれも、今後2回目の航空母艦化改修を施されれ、それが完了した暁には、晴れて、短距離離陸、垂直着陸が、可能な F-35 ライトニング 2B 型を艦載機とする、物理的な環境を備える予定だ。しかし、1番艦、出雲、2番艦、加賀とも、この2024年は、一旦、現場への復帰を行っており、この2024年5月3日より、およそ7ヶ月ほど続く IPD24、令和6年度インド太平洋方面派遣に加わり、各国との合同軍事演習を行う艦艇に参加している。今回の、IPD24、令和6年度インド太平洋方面派遣に、海上自衛隊は、第1、第2、第3、第4の水上部隊、第1、第2の航空部隊、及び潜水艦部隊、派遣特別警備小隊とこれまででも、最大の規模となる部隊を参加させている。ここからも、南シナ海や東シナ海における海洋進出を強化し続ける中国に対し、日本は、唯一の軍事同盟国のアメリカをはじめ、インド、太平洋方面の各国の軍と連携を行い、地域での安全保障体制の強化を推進しようとしていることが伺える。そうした最中、出雲といえば、今回の IPD24、令和6年度インド太平洋方面派遣に向け出航する前に、中国の一般人とおぼしき人物が、飛行甲板上を無人航空機を飛行させ、その際に撮影されたとされる動画がインターネットに拡散され、どうやらフェイク画像ではないということが確認された。この時の出雲は、母港である神奈川県の横須賀基地に停泊中であったが、県の中国人とおぼしき人物の証言によれば、世間の耳目を集める目的で、いわば、愉快犯として、今回の動画を撮影すべく、それを行ったと述べている。当然、日本の法律上でも、自衛隊基地の周辺の空域で、無人航空機を許可なく飛行させる行為は違法行為とされているが、県の首謀者とされる一般の中国人とおぼしき人物の言が正しければ、自衛隊側の対応に不備があった点は否めないだろう。自衛隊における無人航空機への対応は、通常であれば、レーダーやセンサ類で、当該の無人航空機を管制する電波の監視、検知を行い、当該の無人機の飛行が許可を得たものでないと判断された場合には、それを排除するとされている。こうした無許可での飛行が禁止された区域に侵入した無人航空機に対しては、自衛隊としての対処は、妨害電波を発するジャミング等による飛行の妨害、そして、当該の無人航空機を確保することとされているが、今回はいずれの行動も行えなかったと言える。現在のロシア・ウクライナ戦争でも、ロシア側の攻勢の前に劣勢が伝えられるウクライナ軍ではあるが、双方、共に偵察をはじめ、攻撃用に多数の無人航空機を投入して戦果を上げており、実際の戦地でも、無人航空機の排除は困難であることが見て取れる。余談ではあるが、ロシア・ウクライナ戦争においても、
双方ともに飛翔する無人航空機を、妨害電波などジャミングで撃退することは完全にはできておらず、最前線の兵士たちの間では、個人がショットガンを使用した射撃で物理的に撃退する方法が増加していると言われている。そのため、実際の戦争において、前線の兵士が、ショットガンを主要兵器としたことは、実に、第一次世界大戦時の塹壕戦による近接攻撃に用いられて以来ではないかと、すら言われており、無人航空機への対応の困難さが浮き彫りになっている感がある。こうした背景から、ロシア・ウクライナ戦争においては、双方の軍ともに、前線へのショットガンの配備を強化しているとも言われ、この戦訓は、各国の軍隊にも波及し、無人航空機対策の個人装備として、需要の増加が指摘されている。さて、出雲型ヘリコプター搭載護衛艦に話を戻せば、一番艦である出雲は、2024年度の末から第2回目航空母艦化改修が予定されており、ここで、最も大掛かりな全部の飛行甲板の拡幅工事が行われることとなる。これに加えて、出雲では、F35 ライトニング B 型を艦内に収容するための区画の変更も実施されることとなり、そこには、先行して F35 ライトニング 2B 型の運用を行っているアメリカ海軍等からのノウハウがフィードバックされると言われている。アメリカ海軍では、F35 ライトニング 2B 型を搭載する艦艇としては、現時点で、強襲揚陸艦のワスプ級を7隻、最新鋭のアメリカ級を2隻保有、運用中であり、両級、ともに、艦内に、同機を最大時には20機収容することが可能とめされている。ワスプ級やアメリカ級の強襲揚陸艦が、このように、F35 ライトニング 2B 型を、最大値の20機を収容しての運用は、敵側に、強力な対空戦力が存在しない場合に、軽空母として使用することを想定している、新たな取り組みでもある。これに対して出雲型ヘリコプター搭載護衛艦は、第2回目の航空母艦化改修が終了した後も、艦内への同機の最大収容数は10機プラスアルファ程度と予想されており、軽空母というにもお世辞にも多い数ではないのが実情だろう。したがって出雲型ヘリコプター搭載護衛艦の航空母艦化改修をめぐっては、反対を唱える側からは、日本国憲法に反する攻撃的な兵器であり容認できないという主張を見聞きするが、そこまでの攻撃力を秘めたものとは言い難い。日本政府や海上自衛隊が説明している今後の出雲型ヘリコプター搭載護衛艦の運用は、航空母艦化改修工事が完了した後も、現在の対戦哨戒用の回転翼機と F35 ライトニング 2B 型を、その時の必要性に応じて選択するものである。昨今、最も、日本の防衛において懸念されているのが、台湾有事やそれに伴う南西諸島方面をいかにして、中国軍の侵攻から守るのかという点だと思うが、出雲型ヘリコプター搭載護衛艦は、なんとか、航空戦力を、その方面に展開可能とする苦肉の策に見える。現状日本の南西諸島方面には、通常の戦闘機が運用可能な陸上滑走路は沖縄本島にしかなく、ここを中国側からの何らかの攻撃で使用不能にされた場合、日本は航空戦力を展開する能力を喪失してしまう。それをカバーする意味で、なんと、海津も型ヘリコプター搭載護衛艦の2隻を航空母艦化改修工事を行い、F35 ライトニング 2B 型を艦載機とすることで、完全に中国側に制空権や航空優勢を取られることへの対抗策だろう。そんな出雲型ヘリコプター搭載護衛艦の2隻だが、いずれも2027年度中には第2回目の航空母艦化改修工事は完了するとめされているが、それだけでは F35 ライトニング 2B 型を艦載機として運用することはできない。 F35 ライトニング 2B 型を艦載機として運用するためには、出雲型ヘリコプター搭載護衛艦の2隻はそれぞれがアメリカ本土の東海岸にあるアメリカ軍施設において、同機の運用適合試験を受けて、その認証を得る必要がある。世界には、
F-35 ライトニング 2B 型を艦載機とする艦艇が、アメリカ海軍以外では、イギリス海軍のクイーン・エリザベス、イタリア海軍のカブールが存在しているが、すでに、この両艦とも、前述の運用適合試験を受け、認証を得ている。出雲型ヘリコプター搭載護衛艦も、すでに、飛行甲板の拡幅工事を終えている2番艦の加賀から先になると思われるが、2024年中に、この運用適合試験を受けることが予想されており、同艦の IPD24、令和6年度インド太平洋方面派遣との兼ね合いが注視される。日本悲願の純国産戦闘機開発を進める中、新進の次はいけると感じていましたが、どうしても日本の欠点コックピット周りの強化を図るために、次期戦闘機開発はイギリスとイタリアとの共同開発で、海外輸出も視野に入れて現在進行中です。今回はそんな次期戦闘機開発の進捗状況を詳しく見ていきますね。第6世代戦闘機の壁が高く、F-35 戦闘機を超える戦闘機開発が難航しているのも事実でしょう。ステルスで、総発エンジンが各国とも条件でしょう。次期 XF-9 が本気でヤバいかもしれませんね。日本は、イギリスとイタリアとの3カ国共同での次期戦闘機開発を進めており、GCAP、グローバルコンバットエアプログラムの名称が冠された同プロジェクトは、太平洋戦争の敗戦後、日本が、初めて、アメリカ以外の国と軍事兵器の共同開発を行う点からも注目されている。GCAP、グローバルコンバットエアプログラムの名称からも見て取れるように、このプロジェクトは、次世代のグローバルな航空戦闘システムの開発を行うことを目的としており、単なる戦闘機単体の開発に止まらない。中でも、今後の航空戦力の分野は、戦闘機といえば、現状のような操縦者が搭乗して操作を行う有人戦闘機に加えて、それらに随伴させ、その管制下で、各種の任務に従事する無人航空機にまで及ぶことが予想されている。そのため GCAP、グローバルコンバットエアプログラムでは、有人戦闘機に加え、そうした無人航空機との連動も視野に入れた開発がなされる予定だが、そうは言っても、やはり、有人戦闘機の占める比重は軽くはないだろう。日本では、イギリスとイタリアとの3カ国共同によって、GCAP、グローバルコンバットエアプログラムを推進するにあたり、両国との協調も踏まえて、そこで生み出される有人戦闘機の完成品を海外に輸出する方針を政治的にも固めた。具体的に、日本の現岸田政権は、2024年3月に、ようやく連立与党を組む公明党との調整を終え、防衛装備移転三原則の運用指針を改定することで、GCAP、グローバルコンバットエアプログラムで生み出される有人戦闘機の海外輸出を認めることとした。こうして、日本が、これまで慣習として規制してきた海外の国々への完成品の兵器輸出については、時の政権の閣議決定によって、防衛装備移転三原則の運用指針に照らし、ケースごとに判断し、必要に応じて対応する流れが確定したと考えられている。そうは言っても、ただ、闇雲に、日本が、すべての兵器の完成品を無条件に海外輸出できるようになるというわけではなく、従来通りに、防衛装備移転三原則の指針にのっとり、ことに、紛争の当事国については、それを認めないなど、一定の歯止めは残された形ではある。このような防衛装備移転三原則の指針の弾力的な運用について、
日本国内でこれに反対する個人や団体からは、非常に厳しい政府批判の声が溢れているが、大手のマスメディア等がこれらを伝えても、大勢に影響は与えていないように思える。そこには、2022年2月以降継続中のロシアによるウクライナ侵攻や、中国による台湾有事の懸念が高まる中で、大半の日本国民は、防衛予算の増額等と同様に、次期戦闘機の完成品の輸出についても、今の世界情勢からやむなしとの見方が多いゆえだろう。いずれにせよ、政治的には、日本における次期戦闘機の完成品の輸出の是非という問題は、今日のかつての冷戦時期をも上回る勢いの世界情勢の変化の前には、いわば必要悪として消極的ではあるが、承認された感が強い。さて、そうした次期戦闘機をめぐる完成品の海外輸出という問題だが、仮に、実際に、日本がそれを行うこととなるとすれば、そのような国々が、その対象国となるのかが、次の段階として考慮しておく必要があるのではないだろうか。大まかな次期戦闘機の完成品の海外輸出先の想定としては、共同開発国のイギリスが、ヨーロッパを中心とする NATO 加盟国、イタリアが、NATO 加盟国以外の中央のヨーロッパ各国、そして、日本が、アジア及びオセアニアの国々と目されている。日本による次期戦闘機の完成品の海外輸出先の具体例としては、日本との間くらいに、防衛装備品の技術移転に関する協定を締結した国が対象であり、国としては、インド、オーストラリア、そしてインドネシアやフィリピンあたりが有力視されている。こうした国名を俯瞰してみた場合、個人的には、インドは、今や、人口で中国を抜き、さらなる経済的な急成長が見込まれるため、軍事予算の捻出という観点からは問題は少ないとは思えるが、日本側が、果たして、交渉を行えるのか否かには疑問も禁じ得ない。インドは、従来まで、派旧ソ連、現ロシアから、数多くの兵器を、購入やライセンス生産と通して調達し、最近では、西側諸国の軍事企業がセールスを激化させてはいるが、大口の契約という点では、未だ成功例は少ないのが実情に見える。ロシア・ウクライナ戦争の長期化に伴い、インドは、ロシアに発注していた兵器が、予定通りに、入手が困難となっているとも目されているが、完成品の兵器の海外輸出の実績は、ほとんどない日本が挑むには大きすぎる相手に思える。続いてのオーストラリアであるが、日本と同じくアメリカの同盟国であり、アメリカとイギリスとの間で、新たな軍事同盟であるオーカスを締結しており、攻撃型の原子力潜水艦の導入に舵を切るなど、軍事力の拡張に踏み切っている。オーストラリアは、最新の戦闘機としては、これも、日本と同様に、アメリカは、ロッキード・マーチン社が主幹となって開発された、いわゆる第5世代機と呼ばれている F-35 ライトニング2の A 型を、現在までのところ、72機の調達を計画している。今後、オーストラリアが、この F-35 ライトニング 2A 型の調達数をさらに増加させる可能性もあるかもしれないが、次期戦闘機の出来次第では、検討の余地が生まれるかもしれないとも思え、日本の輸出先としては、最も現実的な国となる可能性もありそうだ。続くインドネシアは、総人口で、すでに2億人を超す状態であり、東南アジアでは、最も経済発展を進めている国の一つだが、戦闘機に関しては、韓国と同国国産の KF-21 ポラメの共同開発を行ってはいるが、これについても、紆余曲折を経ている。なんとか現状では、韓国との KF-21 ポラメの共同開発は再開された模様だが、まだまだ、国家自体が、世界的な水準で、最高峰の部類に位置する戦闘機を調達できるほど、潤沢な軍事予算を持ち合わせているとは言い難いだろう。最後のフィリピンであるが、一時期は、かつての宗主国であったアメリカの庇護下から離れ、その軍事基地をすべて廃止して、中国との接近を強めていたが、ここに来て、南シナ海のスプラトリー諸島をめぐる中国との対立で、アメリカへの回帰を深めている。ただし、フィリピンも、国家の財政的には、
貧しい国であるため、最新の兵器の導入は困難であり、戦闘機についても、韓国の FA-50 をなんとか装備している程度の規模であり、現状では、日本から次期戦闘機を調達する費用の捻出は望めないだろう。こうして、かいつまんで見ていくと、政治的に、日本は、次期戦闘機という、完成品の兵器の海外輸出に向けて大きく踏み出したとはいえ、それを実際に購入、調達する軍事費や環境にある国はかなり限定的であると言わざるを得ない。さて、そんな次期戦闘機開発であるが、日本はアメリカとの共同開発を行った現行の F2 戦闘機の2035年からの退役の開始に向けて、そこまでに実戦配備を進めることを目標において、具体的な工程に入り入ろうとしている。GCAP、グローバルコンバットエアプログラムにおける次期戦闘機開発は、日本、イギリス、イタリアの3カ国の政府が、共同でJIGOと呼称される推進機関を設置。その本部は、イギリスのロンドンに置き、初代の責任者には日本人がつく予定である。実際の GCAP、グローバルコンバットエアプログラムにおける次期戦闘機開発は、日本は三菱重工業社、イギリスは BAE システムズ社、イタリアはレオナルド社が主管し、これらによる JV 共同企業体が担う形式となる。イギリスとイタリアは、現行のユーロファイタータイフーンの代替を、GCAP、グローバルコンバットエアプログラムから生み出される有人戦闘機で行う予定で、もともと進めていたテンペスト計画を発展させたと言えるだろう。カナダ海軍が通常動力型攻撃型潜水艦の取得を計画し、日本の対艇型潜水艦に目星をつけたらしいという情報が入ってきました。今回はカナダが日本の対艇型潜水艦に注目するものの、攻撃型潜水艦は現地建造なので、防衛省は再び落選の可能性について見ていこうと思います。実は、日本の潜水艦は現地建造には弱いのがネックなのです。実際、オーストラリアでの現地建造を理由に、一度入札に落ちた苦い経緯があるのです。フランスが落札したのですが、そのフランスは、原子力潜水艦建造については、アメリカとイギリスに負けた。最後まで見てください。日本の防衛力の用途されているものの一つが、防衛力整備計画に基づいて、2023年3月に実現した潜水艦隊22隻体制ということは、多くの人が認めるところとされています。2024年での開示の潜水艦隊を、古い方から紹介します。親潮型8隻、双竜型12隻、太平洋型2隻で22隻体制となります。これに、親潮型2隻を練習潜水艦として保有し、運用しています。この22隻潜水艦隊を最新の状態で維持するため、三菱重工業者と川崎重工業者が、学年で新造潜水艦を供給しています。この流れで、建造能力やインフラ保持も確保されているわけです。こうした状況下、海上自衛隊に実戦配備されている潜水艦の中で、最も古い艦級である、親潮型の中でも、2000年平成12年3月に就役した3番艦うつしおは、今年で25年の艦齢となります。海自の潜水艦は全て通常動力型攻撃型潜水艦ですが、機関部の構成は艦級ごとに異なり、艦級と同様、大きく3種類あるそうです。一番古い親潮型は、
ディーゼル機関と鉛製バッテリーと発電機を備えたディーゼルエレクトリック方式です。これは、世界史上、潜水艦が海軍戦力として登場した1世紀以上前から存在している古典的な構成ということです。続く、総、竜型は、1番艦、総、竜から10番艦の小竜までの10隻は、ディーゼル機関と鉛製バッテリーと発電機に、スターリング機関も備えたディーゼルエレクトリック方式で非待機依存推進方式になります。そして、総、竜型11番艦欧竜、12番艦東竜、現在最新鋭である太平型は、ディーゼル機関とリチウムイオン製バッテリーと発電機を備えたディーゼルエレクトリック方式ということになります。総、竜型11番艦を追う、竜以後の機関構成について説明します。世界の通常動力型潜水艦の中でも初めて量産化された方式ですが、安全性に問題があるとされ、採用が進まなかったリチウムイオンバッテリーの問題をクリアできたということで注目を浴びたそうです。通常動力型攻撃型潜水艦の世界的な潮流でも、数年前までは、非待機依存推進を採用することが必須という雰囲気が強かったのですが、総、竜型11番艦欧竜の就役以後は認識が変化してきたとも思われます。こういった海自の潜水艦の配備状況の中、かつては、オーストラリアのアタック級の後継艦として、総、竜型が、初めての海外輸出となる可能性が期待されたこともあったのですが、叶わなかったのです。オーストラリアは、この時、フランスのシフラン級攻撃型原子力潜水艦を通常動力仕様に改修したものを採用することに決定しました。しかし、後に、イギリス、アメリカとの新たな軍事同盟オーカスの締結によって撤回することになったのです。オーストラリアは、オーカスによって、アメリカのバージニア級攻撃型原子力潜水艦を5隻程度調達しました。それ以後は、イギリスと新しい攻撃型潜水艦オーカス級を建造し、取得する方向へと舵を切ったというわけです。こうしたオーカスの動きに伴い、世界の攻撃型潜水艦の市場は、今後、厳選に一気に傾くだろうと推測されましたが、高額な建造費や維持費の費用対効果を実行すれば、通常動力型攻撃型潜水艦の需要はまだまだ残っていると思われます。2023年の段階で、通常動力型攻撃型潜水艦の新規取得を計画している国を具体的に紹介します。オランダ、ポーランド、ルーマニア、エジプト、インド、フィリピン、アルゼンチンなどとなります。カナダも計画していますから、インドとカナダ以外は、広い海域が戦場化するとは考えにくい国が、主として、費用対効果の良い通常動力型攻撃型潜水艦の調達を考えているように思われます。インドの場合、広大なインド洋防備と、対中国への軍事上の対抗策として、沿岸部の警備、警戒のため、通常動力型攻撃型潜水艦を望んでいると見られます。この考え方は、中国やロシアとも似通った運用方針ではないかと見られるのです。カナダの地理的な位置を見ると、西に太平洋、東に大西洋、北に北極海があり、広大な海域を守備範囲として抱えていることがわかります。また、最大の同盟国であり、NATO 加盟でもあるアメリカに隣接しているので、比較的恵まれた安全保障環境にあるとも言えそうです。現在のカナダは、イギリス海軍が最後の通常動力型攻撃型潜水艦として1980年代に建造したアップホルダー級潜水艦4隻を譲り受け、ビクトリア級潜水艦と名称を改めて運用しているそうです。この現ビクトリア級潜水艦のサイズですが、水上排水量2185トン、水中排水量2400トン、全長 70.26 メートル、全幅 7.6 メートルです。主兵装は、艦首部に備えた6門の 533mm 魚雷発射艦です。この艦は、1990年から1993年にかけてイギリス海軍で就役していましたが、同海軍が潜水艦の推進方式を原子力に一本化と決定したため、1993年から1994年にかけて退役しました。カナダ海軍は、
2000年から2004年にかけて再就役させたというわけです。現ビクトリア級潜水艦は、イギリス海軍で、わずか1から3年ほどしか運用されなかったので、貴重な新古品としてカナダ海軍が受け入れたという形なのですが、カナダ海軍では、兵装の対艦ミサイルや機雷を取り払い、長魚雷だけで運用しています。このような兵装の省略から、カナダ海軍が現ビクトリア級潜水艦に求める能力を推測すると、純粋な哨戒任務が主と見られますが、現時点では、イギリス海軍での就役から最大35年、カナダ海軍でも25年経過しているので、かなり老朽化が進んでいると言えましょう。そのため、カナダの国防省は、CPSP、カナディアンパトロールサブマリンプロジェクトと名付けた検討機関を設置、2034年の退役を予定している現ビクトリア級潜水艦と代替する方針を進めているそうです。この CPSP では、カナダ海軍の要求を満たす通常動力型攻撃型潜水艦を建造可能な国をフランス、ドイツ、スペイン、スウェーデン、韓国そして日本と公表しています。ここで CPSP が求める潜水艦の4点の仕様を説明しましょう。1通常動力型に長期間の航行能力を持つ3北極海で運用できる4アメリカ製の兵装と戦闘システムへの対応です。カナダは現行のビクトリア級潜水艦を4隻保有しているのですが、太平洋、大西洋、北極海という海域をカバーするためには、最低でも8隻、最大12隻を調達する希望があると示唆しているのです。報道によれば、すでにCPSP は、フランス、ドイツ、スペイン、スウェーデン、韓国、日本とも交渉していて、実際に、韓国や日本に視察に訪れたとも囁かれています。前述のカナダが求める4つの潜水艦の使用に限れば、日本の大芸型は全要件に合致するという見方があります。しかし、潜水艦を多数購入したい国の大半が、自国での製造を望んでいます。雇用対策や輸送時間、経費を考えれば当然でしょうね。カナダが購入する潜水艦は、自国内建造と要件に加えれば、日本には、残念ながら、そうした実績はありませんから、日本は落選することになりそうな気がします。